自分だけ終わったらいけるんじゃないの。まだです。もうちょっと待って。自分のことばっかり言っちゃダメですよ。お兄ちゃん起こしておいで。お兄ちゃん上に起こしてきて、起こしてきて、起こしてきて。メロ、もういいよ。おいで。起こした。来たね、お兄ちゃん。もういいねん。メロ。